皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、日本に来ているムン・ヒサン国会議長についての続報です。ムン・ヒサン国会議長は日本に来る際に徴用工問題に関する解決法案があるという話をしていました。先日、その件に関して早稲田大学で講演した際にその内容というものを発表したと言われています。しかしその内容というのが事前の報道よりもさらに悪いものであったため、今回はもう一度この問題について取り上げていこうと思います。そして動画の後半においては、このムン・ヒサン国会議長を取り上げている朝日新聞についても、私は一つ言いたいことがあるので、そのことについても取り上げていきます。それではまずはムン・ヒサン国会議長が強制徴用工問題に関する解決案と示されたものが一体どのようなものであったのかという報道をまずはお聞きください。朝日新聞より、警国の国会議長、日韓で寄付募る、徴用工問題で思案。来日中の警国のムン・ヒサン国会議長は5日、東京の早稲田大学で講演し、元徴用工問題の解決に向けて、日韓の企業や国民から幅広く寄付を募り、保障に充てるという試案を発表した。実現のため、関連法案を警国国会に提出することも検討しているという。ムン氏は講演で、昨年秋に最高裁が日本企業に元徴用工らへの賠償を命じた判決をめぐり、解決のためには警告側にも新たな立法的努力が必要だと強調。解決策は元徴用工問題だけではなく、慰安婦問題なども含めて包括的に解消する内容でなければならないと訴えた。その上で保障の財源確保のためには、徴用工問題に関係する日韓の企業が資金を出し合うという警告政府の1+1という案では難しいと指摘。これに代わる試案として、元徴用工問題とは無関係の日韓企業や両国民からも自発的に寄付を募る方式を提案した。日韓慰安婦合意で設立され、ムン・ジェイン政権が解散した和解癒し財団の残余金の60億ウォン、約5億6000万円も財源に含めると語った。ムン氏は新たな基金制度を作るため、まずは警国国会に関連法案を提出する意向を表明。和解協力の扉を開くことができると期待したいと述べ、日本側の賛同も求めた。ムン氏は来日前の朝日新聞とのインタビューでも支援法案を作ったと語っていたが、詳細については明らかにしなかった。ムン・ヒサン議長の提案というものについて日本側の反応を見ていきましょう。NHK ニューズウェブより、警国国会議長は日本政府受け入れられない。徴用をめぐる問題で、警国国会の議長が新たな基金に日韓両国の企業などから寄付を募る案を示したことについて、日本政府は到底受け入れられないとしていて、日韓の軍事情報包括保護協定が今月執行するのを前に、引き続き警告側の対応を見極める構えです。太平洋戦争中の徴用をめぐる問題で、警国国会のムン・ヒサン議長は5日、解決策として、警告側で作る新たな基金から裁判の原告側に慰謝料を支払う法案を警国の国会に提出し、財源として日韓両国の企業と個人から寄付を募るなどとした考えを示しました。これについて政府関係者は、日本企業が費用を出すことが前提となっていて、これまでも言っているように日本としては受け入れられないと述べるなど、日本政府や自民党内では、ムン議長の案は到底受け入れられないという意見が大勢です。日本政府は安倍総理大臣が4日、警国のムン・ジェイン大統領と短時間言葉を交わした際、徴用をめぐる問題で日本側が立場を変えることはないと伝えたことを踏まえ、日本側から資金の拠出につながるような対応は取らない方針です。政府としては、日韓の GSOMIA の執行が今月23日に迫る中、アメリカ政府も警告側に日韓関係の改善を求めていることから、引き続き警告側の対応を見極める構えです。ムン・ヒサン国会議長がこれは解決法案になるというような中身を話したわけですが、私から言えばこれはまさにたった一言で話が済む話です。却下。もうこれ以上の話はありませんよと言いたくなるようなひどい内容でした。まず第一に何と言っても、日本政府や日本企業や日本国民を何としてでも巻き込もうとするその考え方そのものが間違っています。
徴用工問題についてはすでに解決しており、その個人的な請求先というのは、日本や日本企業や日本国民には一切関係のない話です。本来であれば、あちらの国の国内問題として片付けなければならないものを、何としてでも日本を巻き込もうというその考えそのものが大いに間違っています。しかも悪いことに、本来であれば慰安婦問題について解決するための癒し財団を勝手に解散してしまい、その残ったお金についてもさらに着服して、それを流用しようなどというのは言語道断というほかありません。ただ、この問題に関しては政府側も、この案は全く受け入れられないというふうに報道が出ています。これは私が何度も言っているように、安倍政権はこの問題に関して不動の立場、一切揺るぎがないということの証明でもあるでしょう。このムン・ヒサン国会議長が一体どれだけ日本人のことを分かっていないのか、もしくは分かっていて日本人をこれほど馬鹿にしているのかということが分かるような2つ目の記事についても少し取り上げていこうと思います。今回も報道は朝日新聞の記事を引用させてもらいます。その内容というものについて言及するのですが、皆さんもぜひともお聞きください。今回、朝日新聞のインタビューにより、ムン・ヒサン議長が新たな基金設立案を出してきたわけですが、朝日新聞はこのムン・ヒサン議長のインタビューを行っており、このことについても少し触れていきます。ムン・ヒサン議長、天皇発言改めて謝罪、新たな首脳宣言を提案。慰安婦問題をめぐり、今年2月に上皇様による謝罪を求めた英国のムン・ヒサン国会議長が4日に、東京である G20 国会議長会議を前に朝日新聞のインタビューに応じた。自身の当時の発言について、心が傷ついた方々に申し訳ないとの心をお伝えしたいと謝罪した。ムン氏は、慰安婦問題では両国間の合意や談話があったが解決できていない。被害者の心にしこりと恨み、嘆きが残っているからだ。心の痛みを癒すことが解決の中心だと強調する中での発言だったと釈明。その上で、慰安婦問題は心の問題だと思っている。日本から心のこもった謝罪の言葉が一つでもあれば解決できると考えていると述べた。問題の発言は2月にあったアメリカメディアとのインタビューで出た。ムン氏は当時、上皇様を先般の息子とも呼んだ。この点についての見解も問うたが、直接は答えなかった。ムン氏の発言は日本で大きな反発を招き、当時の河野太郎外相が、英国のカン・ギョンファ外相に謝罪と撤回を求めるなど外交問題化。ムン氏は6月に訪韓した鳩山幸夫元首相に謝罪する発言をした。朝日新聞はこのムン・ヒサン議長の発言というものを誤った、謝罪したというふうにして報じているわけですが、私に言わせればこれは一切謝罪ではありません。なぜならば、ムン・ヒサン議長は自分自身の発言について良かったか悪かったかという話は一切していません。あくまでも自分のした発言に対する反応として傷ついた人がいるんだったら悪かったねと言っているだけに過ぎません。そもそも本当に悪いと思っているのであれば、私自身の発言がいかに間違っていたかという話を前提にしなければならないわけですが、そこについては一切省略している時点で、ムン・ヒサン議長は自分自身の発言が正しいと考えているからこそ、自分自身の発言は一切撤回しないわけです。その考え方自体はもちろん私は拒否しますが、同じようにしてここで非常に腹立たしいのが日本側の報道であるこの朝日新聞の記事です。全く誤っていないにもかかわらず、そのタイトルには謝罪とつける。その記者の判断というものが非常に気持ち悪いものがあります。ムン・ヒサン議長は日本の求めに応じて謝罪しましたよという具合にして報じれば、例えばこの発言について撤回と謝罪を求めている日本の山東議長の言葉というものを覆そうという意図すら感じます。朝日新聞のこの記事は、ムン・ヒサン議長はもう何回も謝っているではないかということを念押ししようとしている意図を感じてしまいます。もう謝ったんだからもう発言についてとやかく言うなという具合にして国民を鎮めようとしているかのようです。このようにこの記事においては、ムン・ヒサン議長がいかに日本国民を愚弄しているかと同時に、そのムン・ヒサン議長をかばうかのように朝日新聞がもう謝罪はしましたよ。もう皆さんこの件について追及しないでくださいと言わんばかりの非常に腹立たしい記事になっています。皆さんはこれらのニュースについてどのような考えをお持ちでしょうか。ぜひともコメントを書き込んでいってください。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。
チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録を、また動画を見終わった後にはぜひとも評価ボタンをクリックしてください。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。